どうも、ワンピースの謎解く仮面 YouTuber、ゆでてなんぼのゆでろんです。ありがとうございます。いいね。チャンネル登録してね。今回は週刊少年ジャンプ2021年18号、ワンピース最新話、全9話、奈落を考察していきます。一緒に考えていきましょう。今回全9話は激アツなバトル回なので、僕の怒涛の語呂合わせ考察とかは野暮なので、本当はどうでもよく、見ているだけで楽しいのですが、それでもこの全9話には僕なりに解説したい、ある秀逸なシーンがあります。よろしくお願いします。まだ読んでいない人やコミック派の人は多いネタバレを含む内容ですので、今すぐ動画をストップしてください。よろしいでしょうか。いきましょう。前回1008話では勘十郎や黒ずみオロチ、そして人獣型カイドウも登場しましたが、今回1009話のスタートはオロチが放った火に包まれる城内。ここでいきなりオロチと金右衛門ら赤鞘たちがばったりと出会います。これが1009話の話数の語呂合わせ。1つ目、天目、つまり天目山の戦いのイメージでしょうか。天目山の戦いとは、織田信長と徳川家康が武田信玄の跡取り武田勝頼を滅ぼした戦いです。ここで勝頼はオロチのように身内に裏切られたり城に火を放ったりして負けました。つまり織田信長がおでん、徳川家康が安家のイメージなら、赤鞘たちはその二人の意思を継ぐ者たちです。そんなオロチは早速ヤマタノオロチに変化して赤鞘たちを襲いますが、赤鞘たちはあっさりとオロチの首をすべて切り落としました。これが1009話の話数の語呂合わせ。2つ目、天柱なのでしょうか。9は麻雀の役、中連宝刀で柱と読みます。天柱とは天に代わって罰を与えることです。金右衛門は裁きは地獄に託すと言います。1009話のタイトル奈落とはイコール地獄のことです。オロチは一度カイドウに首を切られてもまだ生きていました。それはおそらくこちらのように、オロチには一つだけちょんまげがある茶色の首があるので、このちょんまげ付きの首が本体なのでしょう。この本体の首さえ切らなければ生存できる能力なのでしょうか。しかしこの1009話で切られたオロチの生首はちょんまげが付いている首なので、おそらくこれでしっかりオロチを倒したのでしょう。オロチが切られた効果音も、先週考えたように本当は死んでいないことを意味するザンではなくベベンでした。そして残された福禄寿はかつてライバル関係だったという雷蔵と戦うようです。これは過去から未来に飛んできた雷蔵の方が20歳若いので雷蔵の方が勝利しそうです。場面は変わって鬼ヶ島屋上、人獣型カイドウとビッグマムが共闘して何やら大技を出す構えを見せます。これが1009話の話数の語呂合わせ。3つ目、手を組むでしょう。ここでカイドウとビッグマムは鬼ヶ島の鬼つながりで、青鬼ドリーと赤鬼ブロギーの共闘技、破国の強化版のような破壊というとんでもない火扇を繰り出します。これが1009話の話数の語呂合わせ。4つ目、火扇でしょうか。この技の危険性をいち早く察知したゾロは一人でこれを受け止めます。一人ボロボロになったゾロに、なんと意外にも残忍で知られるキッドがありがとうよとお礼を言いました。これが1009話の話数の語呂合わせ。5つ目、センキューでしょう。この攻撃終わりをついてルフィが一人カイドウに突っ込んでいきます。ゴムゴムのレッドとルフィが火炎系攻撃を仕掛けますが、これをカイドウが避けました。避けたカイドウにルフィは、避けたなカイドウ、痛えからだろと図星をつきました。このシーンこそが僕は秀逸だと考えます。泣く子も黙る最強生物カイドウは795話で趣味が自殺であると語られて登場し、実際に空島から落ちても死なず、赤鞘たちが切りつけても余裕をぶちかまし、994話では太宰治のような死生観を語って酔っていました。こちらです。死は人の完成だ、そうだろ、終わろうかとカイドウが自身の死生観を語ります。もはやワンピースは文学なのです。渦中にすべしの葉隠れの次にカイドウが語ったセリフ、死は人の完成だは明らかに太宰治の名作パンドラの箱です。パンドラの箱には次のような一節があります。人間は死によって完成せられる、生きているうちはみんな未完成だ、虫や小鳥は生きて動いているうちは完璧だが、死んだ途端にただの死骸だ、完成も未完成もない、ただの無に帰する、人間はそれに比べるとまるで逆である、人間は死んでから一番人間らしくなるというパラドックスも成立するようだという有名な一節がありますが、太宰治自身も自殺を繰り返し、そして本当に亡くなりました。ここで趣味が自殺であるカイドウと太宰治がリンクしています。そして太宰治といえば人間失格でしょう。僕はこちらの動画でカイドウはメガパンクが作った最高傑作人造古代巨人族ではないかと考えてしまいましたが、これがもしかすると人間失格とつながるのでしょうか。完全に自分の強さにうぬぼれていきり散らかしているカイドウは
酒を飲んでいなくても自分に酔っています。確かに世界一の懸賞金であり最強生物の噂通り、カイドウにはまるで攻撃が効かず、ローやゾロ、キッド、キラー、そして読者の我々もこれまでずっとこんなやつ倒せないだろ、どうやって倒すんだよと考えてきました。しかしそんなカイドウにこれまで唯一諦めず果敢に攻めていたルフィは今回決定的な図星をつきました。ルフィの竜王の攻撃をカイドウが痛いから避けたということは、つまりそれはイコール潜在的に死にたくはない、いわばルフィはカイドウにお前本当は生きたいんだろと突きつけたと捉えることができます。これによりカイドウの屈強な体ではなく、カイドウの心の方をまず先にルフィは崩したわけです。さらにこれまで絶対にカイドウに勝てないと考えてしまっていた我々読者の価値観も崩れ落ちました。あれ、カイドウも同じ人間なんだと。これは先週の1008話で攻撃が効かないカイドウにどうやって勝ちゃいいんだと諦めかけていたゾロたちにルフィが放った聞いてるよ同じ人間だろというセリフの答えであり、それはカイドウが人間失格ではなく我々と同じ痛みを伴い生きたいと願う生物、人間の証明です。心を崩されたカイドウはぶち切れて飛扬技ラグナラクというラグナロクみたいな金棒技でルフィを潰しました。ラグナロクとは北欧神話における終末の日、大衆戦争という意味であり、これも巨人関連のネーミングなので、やはりカイドウはオーズと同じような古代巨人族の血が流れているのでしょうか。百獣海賊団のナンバーズたちはパンクハザードで作られた人造古代巨人族の失敗作だと言われていましたが、カイドウはもしかしたら人造古代巨人族の成功例なのかもしれません。一方ルフィがカイドウを引きつけているうちに、ゾロ、ロー、キッド、キラーの4人は手を組んでビッグマムを引き剥がす作戦のようです。まずキッドは磁石で箱を作り、そこへローがシャンブルズでビッグマムの家来ゼウス君を箱に閉じ込めました。これが1009話の話数の語呂合わせ6つ目、取り込む、取り込むでしょう。さらに1009話の話数の語呂合わせ7つ目、トリック、トリックなのでしょう。こちらは語呂合わせのみ先週予想できました。ゼウス君を封印されたビッグマムが驚いている隙をついて、今度はゾロが炎のプロメテウスを飛扬技六道の辻の狐尾流小紫バージョンを放ち、6つに切り裂いて無効化します。これが1009話の話数の語呂合わせ8つ目、火の輪切り、火の輪切りでしょうか。六道の辻の六道とは地獄道、ガキ道、畜生道、修羅道、人間道、天道といった6つの生死を繰り返す迷いの世界への道という意味です。そしてキラーはビッグマムの剣ナポレオンをキンキンとシュールに攻撃して動きを封じ、ビッグマムのソウルの精霊3体を無効化させたところでキッドがパンクピストルズを放ちます。この攻撃でビッグマムを自らに引きつけたところでリベル、つまり磁気の反発によってビッグマムを中央に浮かせます。そこへローがタクトで大岩をビッグマムにぶつけて、鬼ヶ島屋上からビッグマムを奈落へ突き落とします。これが1009話の話数の語呂合わせ9つ目、転落、転落でしょう。タイトルと合わせると転落、奈落、そしてローの最後のセリフは一人脱落。鬼ヶ島から落下して遠のいていくビッグマムは1009話の話数の語呂合わせ10個目、遠のく、遠のくでしょう。これで5対1の海道戦に持ち込んだようです。ここで考えたいのは海へ落ちることになったビッグマムです。ビッグマムはワノ国上陸の際もキングに海に落とされて座礁して記憶喪失になっていましたから、もしかすると再びビッグマムは記憶喪失のオリンさんになってしまうのでしょうか。もしくはここまで登場していないプロスペロ以外のビッグマム海賊団に拾われるのでしょうか。ちなみに1009話の扉絵では麦わらの一味と編笠村のお玉による昔話笠地蔵が描かれています。笠地蔵では一つ足りなかった最後の傘の代わりに優しいおじいさんは自分の手ぬぐいをかぶせていましたが、ここではルフィの麦わら帽子をお玉がかぶせようとしています。この扉への語呂合わせはおそらく助力、助力でしょうか。手助けという意味です。この1009話では多くの連携技が飛び出しました。また扉絵で着ているルフィのパーカーにはセイルアウェイフロムセーフハーバー、つまり安穏とした港から船を出せという冒険へと駆り立てる言葉が書いてあります。これはこの春からの新入生や新社会人に送る言葉でしょうか。新生活おめでとうございます。1009話の考察は以上です。この1009話の事前の語呂合わせ予想ではこれまで白虎や白虎、トリクル、ドレーク
などを考えてきましたが、いずれも外れました。語呂合わせ予想はそんなに簡単ではありませんね。ちなみにドレイクの語呂合わせで合致するのは以前も考えましたが、1009話ではなく109話ドレイクです。109話の扉絵では後にドレイクと同じ海軍本部秘密特殊部隊ソードに所属することになるコビーがモーガンを逃した責任問題で土下座していますが、これはドレイクが990話の鬼ヶ島でローを逃した責任問題でクイーンにやられひざまずいてコビーを思い出しルフィに助けを求めたこととつながっているでしょう。ちなみにドレイクの父親バレルズもドフラミンゴの前で土下座状態となっていました。そしてさらに考えたいのは記念すべきコミックス100巻についてです。ツイッターでつぶやきましたが、こちらのピッポさんのつぶやき通り、おそらく996話から始まる100巻は桜のイメージで構成されているかもしれません。例えば1006は悪魔の子のロビンは花花の実の使い手であり、1007は胸郭花の兵五郎も花です。1008話でタヌキさんと呼ばれたチョッパーは北帝ロデオのように桜のイメージです。そしてこの1009は奈落では表紙が確かに桜なのですが、本編にはどこにも花や桜の要素はありません。ですがこれは先ほど解説したカイドウの死生観こそが桜のイメージなのかもしれません。桜の木の寿命は100年以上と長いのですが、桜の花が咲く期間は10日から2週間と短命であり、風とともに散りゆく桜は日本の文化の中で死のイメージで表現されてきました。そして何より1009話の話数の語呂合わせはヒルルク、つまりヒルルクの桜も成立するのが面白いです。となると100巻の表紙は桜でおめでたく飾られるかもしれません。こちらの考察は次回1010話で花や桜のイメージが登場したらほぼ確定となるでしょう。続いては次号1010話の話数の語呂合わせ予想から展開を探りましょう。ただこの1010話の語呂合わせはとにかく無数にありますので、その中から5つピックアップします。1010話の話数の語呂合わせ予想、一つ目は遷都。遷都というのはどうでしょうか。遷都とは都を他の場所へ移すことですから、浮遊する鬼ヶ島が目標であるおでん城跡に着地するのか、もしくは鬼ヶ島を花の都に落とそうとするかもしれません。1010話の話数の語呂合わせ予想、二つ目は遷従。遷従というのはどうでしょうか。遷従とはその仕事だけに従事することですから、カイドウとの戦いにおいてそれぞれ役割分担するのでしょうか。1010話の話数の語呂合わせ予想、3つ目は戦闘丸。戦闘丸というのはどうでしょうか。キャラの名前系語呂合わせはあまり当たりませんが、一応成立しているのでワンチャンスリラーバーグとつながりがある鬼ヶ島に CP0 が呼び寄せた戦闘丸が完成版パスフィスターを連れて登場するかもしれません。1010話の話数の語呂合わせ予想、4つ目は獣人。獣人というのはどうでしょうか。さすがにそろそろヤマトの能力が明かされるかもしれません。ちなみに僕はヤマトの能力はこちらの動画で幻獣種獅子だと考察しましたが、ここにまた考察を追加するならそれはスリラーバークの人面羽毛ライオンがヒントになるかもしれません。人面羽毛ライオンは床が抜けて下の階へ落ちていましたが、ヤマトも床が抜けて下の階へ落ちていました。そしてこの人面羽毛ライオンが登場したのは529話、話数の語呂合わせは光月です。1010話の話数の語呂合わせ予想、5つ目は動転。動転というのはどうでしょうか。動転とは驚く、気が動転するという意味ですから、何かとんでもないことが起きるのでしょうか。以上です。皆さんはどう思われましたか。ご意見や考察してほしい謎があればコメント欄までよろしくお願いします。ありがとうございました。チャンネル登録やコメントよろしくお願いします。